今日から学校始まるけど、どうですか？嬉しいかもしれない。ですか？冬休みなんだな。熊本市西区にある高橋小学校では子どもたちが元気に登校。2学期が始まり、校庭では早速明るい声が響き渡っていました。始業式の前に行われた学活では、子どもたちが夏休みの思い出や2学期に頑張りたいことを発表しました。家族4人でバッティングセンター行って楽しかったです。私は掃除を頑張りたいです。そして始業式では西貴則校長が、2学期は運動会などの学校行事が多いので、さまざまなことに積極的に挑戦しましょうと語りかけました。